はい、どうもこんばんは、赤崎蓮華です。どうも皆さん、こんちき音の葉月乃です。ということで、J リーグですね、久々やっていきます。で、今日のピックアップマッチは川崎フロンターレ対鹿島アントラーズ、上位対決、こちらを同時視聴リアルタイム解説やっていきますので、よろしくお願いします。で、現在の順位からおさらいしますか。まあ、J リーグ、まあ、26試合終わった時点でトップが、まあ、マリノス、24試合消化で、まあ、勝ち点48、で2位がサンフレッチェで、ここは26試合消化で44で、アントラーズが3位勝ち点44で、フロンターレがここ3試合消化少ないんだよね。フロンターレ3試合消化が少ない状況での勝ち点43というふうになっているので、まあ実質今日の試合勝てば、まあ、マリノスと勝ち点差が2という状況になるので、まだまだ十分ね、優勝射程圏内には入ってはいます。まあマリノスファンのね、月野からしたら結構ね、今日の試合うん、まあね、注目してると思うんだけどっていう感じですね。でメンバーの方なんですけども、今日まずホームのフロンターレですが、でゴールキーパーのチョン・ソンリョウ、そしてレアンドロ・ダミアンがいません。ベンチ外となってます。ちょっと何があったのかわからないんだけども、あの詳しいことを知ってる方はコメントお願いします。あ、コメントにあるわ、チョン・ソンリョン、あ、母親、あらば、お母さんのお葬式で帰国、あ、不法、あ、なるほどね、そういうことか、ご不幸があったのね、それでいないのか。でダミアンはわからないね。うん、そう、今日ね、ソシエダ戦もあるね、この後0時半からちょっと久保がね、スタメンだったらやると思うんだけど、もし久保スタメンじゃなかったらアーセナルとフラムの方にするかもしれない。ちょっとまだそこは確定ではありません。まあ、久保、多分スタメンだと思うけど。ねえ。対するアントラーズですが、今日はエベラウドがいないですね。ベンチにもいない。まあ、予想は多分4-4-1-1か4-4-2。で鈴木優馬とアルトゥール海輝の2トップ予想ですが、どうなるんだろうね、ここ並び、ね、岩政監督に代わってちょっと並びを変えたっていう話ですけども、ただちょっと選手層がね厳しいね。常本怪我したし、うーん、あれは痛すぎる。で新加入のエレケがどれだけやってくれるかっていうところでしょう。はい、こんばんみ、こんばんは、いらっしゃい、2回目来ました、来てくれてありがとうございます。ねえ、まあソシエダの話か、イサクね、まあ入荷する行ったということで、あれどういう風にフォワードどうするんだろうね、ソシエダ誰か取るのかな、さすがに厳しいよね。あ、ダミアン最近調子落としてるから外したってこと、ベンチ外って珍しいよ。でもね、あ、エスパルスの試合見てたけど結構いいサッカーしてる外国人やばい。あ、そうな、あれだ、エスパルスにいるのがあれがヤゴピカチュウがそうだよね、確かね、新しい選手。あとチアゴサンターナとかっていう感じか。あと誰だっけ、新しい選手入ったよね、名前忘れたけど、カルバールじゃないや、なんかソーレ系統の名前の選手入ったよね、その選手も点取ってるよね。どうもいらっしゃい。隣の方がもう早速喋ってないけど大丈夫。あ、うん。どうもです。こんばんは。こんばんは。じゃなくて。清水対京都見ながら見させてもらってます。そうか、今日京都とやってんのか。そこも残留争いで重要なところで、
重要なとこだね。ただエスパルスね、この調子でいけば残留しそうだね。この勢いのままいけば。京都が危ないか。大島亮太、あ、大島ね、うん、ベンチに戻ってきてるよ大島。あー、ソシエダフォワードリストアップして、カバーニか。まあユナイテッドもう退団したからね。カバーニ、見たのはカバーニと誰だっけ、なんかデンベレっていう話だったけど、デンベレやめてくれや。どちらかというとやっぱポストプレイできる選手欲しいよね。久保の方が結構ね、やっぱりシャドウ的な動きをするので、うまく、なんだろう、ポストプレイでチームの助けになるような選手が欲しいね、ソシエダは。あ、バルサのデンベレ、あのデンベレじゃないんだね。ウスマンデンベレじゃない、あいつじゃなければいいや。他のデンベレか。あ、カルリーニョか。あの選手ね、よう点取ってるよね、今ね。っていう感じです。はい。今日ちょっとサッカーのね、ニュース見てない。そういえば。そういえば、おとといの ACL の準決勝すごかったね。本当にね。思わずね、もう声出してしまったわ。ユンカーのゴール。あんま私ね、大きい声出さないからね。うん。普段からね。そうだね。うん。月野がね、なんかもうビビり散らかしてる。あれはビビるよ。ビビった。うん。なんかうわーってなった。そうそう、急にこんな大きな声出るの。いやー、これがサッカーで。うん。うん、基本的に私サッカー以外で大きな声出すことないからね。そう。ACL ね、決勝2月の23とかそれぐらいだった気がする。西地区がのノックアウトステージが2月なので、うん、それの兼ね合いかな、確か。まあ、ワールドカップあるからね。さあ、ぼちぼち試合開始ということですが、ちょっと遅れてるっぽくない？いやー、ゴールキーパー大丈夫かね、タンのね、セカンドゴールキーパー。ちょっとこの試合、まあ、周りのサポーターからしたらフロンターレに負けてほしいとこだけども、一番にんまりするのは引き分けなんだよね、これね。隣でうんうんって言って、 声出して。まあ、ただマルシーニョも調子いいからね、前節ハットトリックか。まあ、フロンターレもジェジエウが戻ってきて、上り里も戻ってきて、まあかなり、まあ戦力は戻ってきたなあという感じはしますね。京都の試合見たけど、紙吹くも好きになれないという。まあ、プチイークラみたいなところあるから、ね、イークラチャレンジってね、最近イークラチャレンジね、もうないからね、ほな紙吹くもチャレンジって言われるようになるかもしれんね。ちょっと語呂悪いけど。そういう意味ではイークラ、名前もいいよね。イークラチャレンジ言いやすいからね、やっぱりね。フロンターレ負けの方がマリノス的にはいい、消化試合数的にっていう。ただアントラーズもね、食らいついてくるから、多分勝ち点1ずつがベストかもしれんよ。まあやっぱりね、岩政さん優秀なので、かなり調子上げてきそう。テレビでやってますか？この試合はダゾーンだけですね。この試合ダゾーンだけです。テレビでやるのは、柏レイソルと FC 東京の試合が多分 BS1 でやるんじゃなかったかな。そっちはテレビだった気がする。
よいしょ。さあ、ぼちぼち試合開始。さあ、キックオフ始まったね。あとはアントラスのエレキ見た。さあ、いきなりアントラスチャンスか。ここはダメ。わあ、いい突破。上り里。ただ、ここはカバー。ピッカー。安西右か。はあ、安西右で使ってんだ。広瀬が左。並び替えたか。ダイヤモンドか。仲間トップ下。へえ、4312か。4312か。泉が左かな、多分。おー、4-4にやめた。4312か。ダイヤモンド型。あ、ちょっと待って、仲間、うん、あー、大丈夫かこれ。ぴょんぴょんしてるけども、あ、大丈夫そうですね。仲間、あ、大丈夫ですね。よかったよかった。本当に4312、まあ、433型での守備やってますね。で、仲間が守備地、守備地をまんまくつけて、で、回帰と言うまでセンターバック2人見る形か。あ、うまい。これはオフサイド。ディレイか？多分オフサイドだよね。うん、オフサイド。これラインコントロール見事ですね、フロンターレ。山根の動きを見たら、お、ここライン上げるんだね、みたいな感じで、ピョーンってちょっとね、初ジャンプしたね。あの辺のラインコントロール、見事です。まあ、4-3-3で、まあ、守備をするとき、当然ね、中央の3枚の、選手のスライドというか、まあ、そこがかなり重要になるんですけども、まあ、間に合わなければ結構ね、フロンターレにサイドで押し込まれる可能性もあるので、ね、4-4-2 の守備と違って、ね、4-3-3 の場合どうしてもサイドバックの前、ボランチの脇っていうここのスペースを使われやすいので、まあ、サイドで数的優位されやすいんですよね。こうマルシーニョが張って、上り里はこのスペースまでボールを運んでいくっていう。中央は使われづらいけど、で、ここで立花とかがこう絡んでいったり、まあ、ちょっと下がり気味のところで受けて、上り里インナーラップとかね。こういう時に、このスライドがうまく間に合わないと、まあ、ここ安西一人で二人見るみたいな。安西と樋口で三人見るみたいな形になるので、この中央の選手とかのスライド、ここはすごいハードワークが試されるところ。まあ、その分中央がここ3枚硬いので、まあ、中では崩されにくいという形ですね。よいしょ。まあ、基本的には、フロンターレはやっぱりサイドから、まあ、特に、イエナが使いながら右サイドで崩したいところですね。まあ、泉とピトカの動きとか、この本当中央3枚の動きが一番重要になると思います、この試合。フロンターレでカシマントラスは。
プラス、シビチのところを前向かせないために仲間もし、そこの守備はしっかりしなきゃいけない。ここ剥がされたら一気にピンチになる。仙台対千葉、試合キックオフしました。仙台か。まあ、J2 どうなってるの？なんか、降格組は1年で戻ってこれるような雰囲気あんのかな？YouTube ではね、見れないね。YouTube で見れるところあったら、それ、違法配信ですね。気をつけてください。山根から縦。さあ、ここ3人の関係。いやー、ただここ4人で行ったの良かったですね、アントロンス。ただ、ここ持ってかれる。あー、PK だ、これ。おいおいおい、3対4でそこまで持ってくか、フロンターレ。4人いてやられたか。まあ、これは PK だね、ピトカ。いや、ここ、泉と広瀬のところで止めなきゃダメだね。これは PK です。うん。これは文句なし、PK。家長が倒された。山根脇坂、家長の3人で、泉、広瀬、三沢が、まあ、そこがやられて、で、ピトゥカが、フォローアップしたところで、まあ、PK っていうか、戻りながらの守備だから、しょうがないよね、あれね。いや、安西と広瀬、やっぱ逆じゃない？広瀬荷が重くない？ここ左サイドバック、山根家長脇坂がいる状況できつくねえか。さあ PK 蹴るのは家長、自ら得た PK。いやー、家長は決めるだろうね、これね。いやー、すごい、こう、まあ、一本危ないコースあるけど。あ、ポストにぶち当てて失敗したのがあるのか。まあ、基本的には中央蹴らないんだね、ど真ん中は。さあ、家長。うますぎる。すげえとこ決めたな、家長。さあ、フロンターレ PK で先制。8分かな。あ、9分いないぞ。家長。いや、このコースは取れないよ。これはうますぎるね。いや、声に出そう。このコースは無理だ。ノーチャンス、キーパー。さすがですね。ちょっとアントラーズ苦しい立ち上がりですが、いやー、ただ 4-4-2 に戻すっていうわけにはいかんからな、この状況で。さあ、縦パス入る。あ、うまい。仲間からクロス、ユーマまではいかない。ピトゥカのシュートは浮いてしまった。まあ、やっぱ中央が厚い分、
まあどうしてもフロンターレの守備が中に固まるので、そこ引きつけてサイドからサイドに振ってからのクロスで、アルトゥール回帰の高さとか使いたいね。あ、樋口出ていく、ここあ、いいですよプレス。おー、ここ抜けると危ない。あ、ここはなんとかミサをカバー、うん、こんばんは。こんばんは、いらっしゃい。うわー、いい守備だが、あー、ファールか、谷口、うん、さあ、おにきさんがメモを取っている。胸にはとんかつ和光のスポンサーマーク飯テロかなあー、いいとこ入った。ここは家長を使って、家長一旦下げる。あ、うまい、このトライアングル。また同じような形になってるね。あ、ちょっとずれた。あ、さあ、かっさらった鈴木馬。中央。あっと、うん、これファールだね。ああ、ファールない。アルトゥール回帰のフォワードどうですか。基本的にはフォワードの方が合ってると思いますよ、アルトゥール回帰。お、うまい、次。さあ、マルシーニョ、ここ勝負でしょう。安西止められるか。ここはファールだね。さあ、セットプレー、これ脇坂かな、蹴るの。コンツキーだって。あ、コンツキーいらっしゃい、連休って言われてるこれ直接行くか、脇坂。あ、行った。うわ、入った。すげえ。うわ、入っちゃったって感じか。これディフレクションした？キーパー動いてないけど、コンスンテ。うわ、これ厳しい展開だね。フロンターレでアントラーズセットプレーというか、うん、脇坂直接行ったかわいい、かわいい。あー、当たってるか。いや、当たってなく、かすってるか、うん、どうだ。いや、抜けてる。あ, あら、一瞬ブラインドになったか。いや、痛いね、これは。アフロンターレサポーター鍋さんが喜んでおる。いらっしゃい、こんばんは。いや、苦しいね、アントラーズ、これは。セットプレーから、まあ、PK と、セットプレーで2失点か、痛すぎる。いやー、やっぱり、常本不在がきついな、多分。大きい育ててほしい。いや、ACL があるからさ、なかなかメンバーを落としたり、そこ割り切れないよ。うん。
やっぱ3位以内は狙わなきゃいけないからね、この順位は。沖はレンタル出した方がいいと思うんだけどね。マリサポとしたら引き分けてほしいなだって、うん、これは引き分けてほしい、うん、こっからアントラーズ逆転はなかなか難しいと思うからね。お、うまい樋口。あーすごい。あー取られたか。あ、取り返す。いや、バンザイ左サイドバックだと思うんだけどな。あー、鈴木優真嫌な位置にいるね。ここ繋がるよ。まあクロスに対するターゲットはアルトゥール海輝がいるから自分降りていくっていう形かな。サイドチェンジ。さあ2番対決を下げる。まあいい、これでいいと思います。アントラーズじっくりじっくりで。なかなかくさび入んないと思うんでね。いや、いいとこで受けるね、鈴木優真。あ、うまい。おぉ。逆サイ空いてる。いいパス。いい折り返し。あー、ちょっと甘いけど。うん。惜しいね。とこはファールない。おー、危ないところ。やっぱピトカ入ると変わるね。あ、いいよ、ここのプレー。もう一人寄ってってほしい、そこ。あ、いいとこ入った、仲間。いいパス。外出して、うん、あー、外出せないか。うん、今、樋口に出したらね、面白かったけども、アルテル会計。自分でシュートまで行こうとしたね、これね。結構仲間と鈴木優真ツーシャドウみたいな形になってるね、攻めるときは。いや、基本的にアルトゥール海輝がワントップの形ですね。うん、結構流動的。ここは基本的に仲間がトップ下みたいになってるけど、まあ、鈴木優真もかなり降りてプレーするので。おー、いいとこ。ただいない。あー、うまい、うん、これ逆サイドまで行く。さあ、ようやくフロントアレボール。いや、家長いいとこに来てるね。ちみちまんまく疲れてるから自分が中に絞って入ってきて中央からのパス通したからね。あーっと、マリノス上位対決は FC 東京くらいしかないから負けなければ。あー、そうか、この後そんなになかったっけ。浦和とかなかったっけ、あと。確か浦和もあった気がする。うん、マリノスは今の浦和レッズ強いからね。いや、浦和、こっから上がってくる、もっと上がってくる気がするんだよな。なんか最終的に3位以内入りそうなんだよね、浦和レッズ。可能性はまだあるよ。勝ち点35でしょう。
まあサンフレッチェとかアントラーズ次第だけど、ここから残り9試合か、浦和。うん。本当に負けなしで7勝2分けぐらいでいったら、全然3位以内ありえるんや。他の調子次第だけど。8点、55、56ぐらい取ればありえる。あーっと、これ通ってしまったー。あー、うわー、ナイスキーパー。さすがに3点目はやばかった。さすがに3点目入ったらもうね、もう厳しいからね。ここいやでも後半で追い返す可能性はなくはないんじゃない？わかんないけど、まあね、鈴木優真が決めてくれればっていうところだけど、体力がちゃんと持つかもわかんないから、ね、まあ優真きついからね、ポジション的に。これパスミスだね、完全に。いやこれ、いや入んなくてよかった。まあ鈴木優真今、まあ、リンクフォワードっていうか珍しいタイプではあるよね。すごい、こんだけ走る選手も珍しいよ。うん、おー飛んでった。こんばんは、いらっしゃい。こんばんは。そうか、浦和レッズルヴァンも残ってるんだ。大変だ。うん、ルヴァンも残ってるんだね、まだね。ルヴァン優先、あーどうだろうね。あれ ACL って優勝したら来シーズンの出場権ももらえるんだっけ。全然その辺のレギュレーションわかんないや。優勝したら来シーズンあるのか、普通に ACL ストレートイン。あら、みやさんこんばんは、いらっしゃい。珍しい、今日は休みなのかな多分。おー、いいサイドチェンジ、届けば。あー、安西の走り出し遅れたね。あそこな、プレミアとかだったら追いつくんだよね、サイドバック。ああいいプレス、ただここかいくぐるかで逆サイドでしょ。いやうまいね。あ、お仕事中、お仕事中お疲れ様です。お仕事中来る人多いのかな。ね、今度モンハンの回答級やりましょうや。あの、なんだっけ、あの琥珀1000、100個ぐらい貯める配信やろう。何時間配信する？すごい。言うても多分13回か14回ぐらいや、うん、まあ、15回いけば多分って貯まる、100個は。そうだ、うん、結構時間かかるし。そうだね。3時間近くかかるかな。じゃあ月の後ろで見とくね。見てる。モンハンしたことない。あ、したことあるけど、そこまでしないから。さあ、ユーマ。あー、合わない。1000個はや、1000個は死ぬって。100個、1000は無理。24時間でも無理で。あー、いい。うまい。わー、取っちゃった。ナイスカバー。おー、右サイドやられ、左サイドやられてんぞ、アントラーズだいぶ。だ、鈴木優真がよくここまで戻ってきてるよね。やばい。もっとしっかりせいやーっていう顔してるよね、優真。いやー、広瀬きつくないこれ。広瀬がね、めちゃめちゃ悪いとか言う意味じゃないけども、荷が重いって、この相手は。
ダイリングオーバーキーパー、素晴らしいコンスンテ、怖い、おお、ここ持ってくファールだね、ハード出るこれ、シミチン、ガンバプライド捨ててブラジル人フォー、ブラジル人フォワード2トップ頼みのクソサッあれか、アダイウートンとパトリックの2トップでやってんのか、もしかして。ガンバ。さっきチラッとね、グランパスの試合見てたけども、メンバーまで見てなかったな。あ、レアンドロ・ペレイラとパトリックの2トップにしてんだ。なんかさ、昨シーズンのサンフレッチェみたいなことやってんな。あ、いいクロス、うん、下げてサイド、おお、ここはただここは通らないよね、3対1だから、うん、あーとちょっと危険なプレー、まあまあイエローは出るかな、ちょっと蹴っちゃったねこれね、広島対セレッソ、広島先生茶島が決めた、おお、ここもね上位対決だからね、あーこれちょっと痛いね、マルシーニョ、まあ足が当たったっていうわけじゃないけども、ちょっと肩口が胸に入ったね、ドリンクタイムですね、水飲もう、マルシーニョの中ね、吹っ飛ばされて痛がってた。このまだ全然分かんないけど、まあ、広島先生という状況なので、まあこのまま、まあ、サンフレッチェ勝てば、まあ順位は変わらずです。まあフロンターレ、まあアントラーズを抜いて3位浮上って感じかな。ただセレッソもね、食らいついていくためにはここ負けらんないんでね、まあ、上位勢の潰し合いという感じ、清水対京都、え、清水先生乾が決めた、おお調子いいね、いやエスパルスこれ完全に抜けたな、残留争いからこんな変わるもん、いよいよもってちょっと京都やばくなってきたね、そうなると、うん、京都がちょっと危ないかな、広島下手に ACL 出場権獲得しちゃうと来年沈みそう、日程の面か、確かにね、結構メンバー固定でやってるんで、コンディションが厳しい、補強しないときついだろうね、そうなると。特にセンターバックのところを、まあ、あと一人、野上か、いるの、スリーセンター。荒木、佐々木翔と、あと誰だっけ、ド忘れした、あと誰だ、センターバックもう一人、広島荒木と佐々木翔と誰だっけ、今日は野上が出てるのか、あ、塩谷だ、そうだそうだ、塩谷だ、プラス野上だよ、今日塩谷いないね、まあ、もう一人センターバック取らないと辛いかな、多分、うん、
あとはウィングバックは足りてるのか、多分。ただ ACL は本当にアホみたいな日程でやるので、メンバー層を多少厚くしないと戦えない。あ、初代怪我したんだ。ボランチも欲しい。ノツダのところ、さあショートカウンター家永、あ、いいクロス、マルシーノ、ちょっとこれは高すぎた。いやー奪われ方良くない。クロスってこんな綺麗に上がる。うん、いやー安西と広瀬ギャサイド逆にした方がいいと思うんだよな。ちょっと格の違いを見せつけられてるね、正直。いやー常本の怪我は痛いね、そう考えると。ちょっとアントラーズはポジション高くしたいですね。ようやく広瀬ボール入る。いやーそういうクロスはノーチャンス、うん、さあ今度はアントラーズのトライアングル引っかかる。ただ奪い返した。逆サイド行きたいですね。あー安西の位置悪いね。もうちょっと高い位置取ってくれればパス通るけど。うまい。あー、ただ一人ではどうにもならん。さあミサオ、サイドバック重いですね。アントラーズせっかく中央3枚いるんだから、フォートップ気味にすればいいんですよね。サイドバック上げて、まあ具体的にねボードでやると、まあ中央3枚いるので、で2センターバック、まあ、サイドバックを、まあ、こういう風に高い位置に、まあ、攻撃の時上げて、で、このボランチの選手にこう少し降りて、こう開かせればいいんですよ。ビルドアップの時。サイドバックのこのフィルタリングで。で、中央ピトゥカがいるので。で、ピトゥカが少し降り気味にして、センターバックはこういう風にいて。こういう形にすればいいんですよね。なんか、角翼の陣みたい。うん。うん、いいシュート。で、鈴木優真と仲間が、まあ、ツーシャドウ的な感じになって、で、アルトゥール回帰のワントップ。攻撃の時にこういう形にすればいいんだけども、どうしてもこうサイドバックは降りてしまって、しまっているので、今後ろがめっちゃ重いんですよね。ここのスペース全く使えてない。だからめっちゃ高い位置までプレスかけに来るんですよ、サイドバックも。で家永もずっと高い位置にいるじゃないですか、こうワイドのウィングの選手も相手の。で、ここのスペースが空いてるから、そこを埋めるために、もうラインが低くならない。フロンターレの方は。で、中央の方を、まあ、締めて、で、シミッチがいて、で、まあ、小林優が、まあ、前のところでプレスかけてみたいな。サイドのところが、相手低いから、ここを一気に裏取られて、やられるっていう心配ないから、センターバックも中央の方のケアをすればいいだけなんですよね、今。もしサイドで出たとしても、追いつかないので、十分スライドで間に合うんですよ、センターバック。
なので、まあ、4-3-1-2 でやるのであればもう少しサイドバック高い位置を置いた方がいいかなと思います。クロス、おー、落として、あー、ただここ先に触ったのはフロンターレで、マルシーニョ、さあマルシーニョカウンター、関川対応できるか、これレッドだ、これレッドです。あ、イエローで済む、イエローで済めばいいけど、これドグソーならんか、 VAR チェッカー理想、これドグソーになるかどうか怪しい、あー微妙、わざとではないんだよな、イエローで済むかな、手かけてないからまだマシか、手吐いてたら毒素かもしれんね、これね、まあいわゆるスパってやつかな、まあジャチリプレイね最近見てるんで、要件的にはスパですね、今のイエロー対象ですね、間違いなく。いや手かけてなくてよかったね、関川手かけたら多分レッド、さあここは、ま、守りきりたい、アートラーズ3点目やったらもう終わりよこの試合、さすがに。ああ、うん、しっかり、いや登里と帰っ、登里と山根、ね、普通に帰ってきて、まあ、ようやく安定し始めてるね、フロンターレは。うん、まあ今のはイエロー確実ですね、決定機というかチャンス阻止なので。あ、フォーバックでウィングのいないサッカー現代じゃ厳しいのでは、なかなか 4-3-1-2 は見ないよね。うん、でもソシエダが今そういうサッカーやってますね。お、うん、おーおーおおおおボールの回転からのによっては今危なかったね。4-3-1-2今ソシエダやってますね。久保と、まあ、イサク移籍しちゃったけども、イサクの2トップでトップ下に、まあ、ダビド・シルバーが入るみたいな。4-3-1-2やってますね。ただ、まあ、4-3-1-2っていうよりは、このアトランスと一緒で、まあ、久保がシャドウみたいな形になって、まあ、4-3-2-1みたいな、まあ、形になりやすいですけど。まあ、中盤というか、その前線にタレントを、本当に、うまいタレントが揃っているのであれば有効です。攻めの部分ではね。ただそれにしたってアントラーズはサイドバックはちょっとね低い位置取りすぎですね、その分。さあアントラーズ1点返せるか、おーナイスキーパー丹野、ここ奪い返す、アイクロス、あー中いないか、ここ押し込む、うん、おーナイスだねシミッチ、アメリカとエクアドル戦、アメリカエクアドル戦は26人招集、あそうなん、あもうメンバー固めんの、そこで30人ぐらい呼ばないんだ、あそう、大丈夫、ぶつけたけど、もう今ボンって落としたね、いや気をつけてね、痛い大丈夫痛い、いやブランケット直そうとして思いっきりぶつけてた、気をつけていただいて、はい、よいしょ、
あ、U20 ね、あの女子ワールドカップ決勝まで行ってるよね。ハイライトだけチラッと見たよ。まあね、ただソシエダね、上手い選手いる。まあラリーガの選手は上手いからね。うん。まあ、ジェジエウが帰ってきたらでかいね。うん。やっぱジェジエウ、谷口が安定よ。山村しんどかったもんね、やっぱり。まあ、車屋は悪くなかったと思うけど。いやー、ここ安西じゃねえや、広瀬そんなに降りてもらおうとしなくていいですよ。そう、高い位置いた方がいい。高い位置というか家長と山根の間に常にいた方がいいですね。そうサイドバックが高い位置にいれば、今まあ広瀬は中に入ってたけども、そこをまあその側にいるボランチの選手が埋めてフィルタリングすればいいので、なんかその辺ちょっとまあ広瀬には悪いけども、ちょっとビビ家長にビビってる感はあるよね。だいぶ面白いクロス。ロナウドにスポルティングに移籍報道出てる。でもユナイテッドこの間勝ったからね、リバプール相手に。どうなんだろう。 FC 東京対柏、東京 FC 東京先生、松木決めた。おお、今シーズン2ゴール目おめでとう。松木決めたか。後でハイライト見よう。松木決めた。アントラーズ、このコーナーキック決めたい。面白いゴール。あー、惜しい。フリックだったけども、惜しいね。ちなみに関川くん、まだ21歳です。まだ21歳です、関川くん。まあでも、まあ、ヒゲとね、骨格が、まあ、だいぶね、あの、ごついけども、ヒゲ剃ったらね、まあ、多分それなり可愛い顔してると思う。なるかな。うん。ここ引っ掛けた。いやー、上り里ここで取る。インナーラップ。あ、ここはしっかり対応。関川ね、もう少しなんだ、足元の技術上がってくればいいセンターバックになると思うんだけどね。あ、松木って代表のサポートメンバーに入ってるんだ。チェイスアンリーみたいな感じだね。帯同するってことだよね、カタールまで。で、サポートメンバーか。帯同して、まあ、練習もするし。まあ、いざとなったら、サポートだから、怪我とかでの、登録変更のメンバーにも、入ってるってことか。昔、香川真司がそれやってたよね、サポートメンバー。確か。うわあ、家長とこ開くね。あとパス出た。
関川サッカー選手じゃなかったら幼稚園の先生になりたかったらしい、ね、関川え、うん、サッカー選手じゃなかったら幼稚園の先生になりたかったって。子供好き、絶対あだ名ゴリラ先生だよ。いや意外とこういう、ね、先生がね人気出たりする、人気出る、頼りがいがあるっていうか、ごっついから、意外とねああいう、うん、そのごっつい先生の方がね外で遊んだりとか、あ結構なんだろう、元気な人が多いから、それ両手でなんかで、ね、4人ぐらいぶら下げられそうだもん。関川それで人気出そうな気がする、人気出る、ね、そういうの子供好きだから、ね、子供好きなの、力持ちってなるよ、ね、そうゴリラ先生ね、わー家長、さすがのディフェンス、あファールになったか、お FC 東京2点目決めた、バングーナガンデ、あらまどうやって決めたん、バングーナガンデ8分てか出てんだ今日、さあお1点返したいアントラース、アディショナルは3分、ガンバ2点目決めた鈴木武蔵、もやまあ、グランパスやばいねこれ。ガンバに勝利を献上するのかグランパス、あらあいやホームだよ今日、サポーターがやってんな。これ低くて速いボールかな、決めそうだな、あーファーだ、あーミスキックだ、直接か、ちょっと山根かな倒れてんの、大丈夫か、ああちょっと頭入ってるね、山根だね、鬼木さんめっちゃすごい勝ってるのにこの表情負けてるような、なんか負けてるみたいな感じだよ鬼木さん、なんだろう3点目や、鬼木さん厳しいからね、やっぱり3点目取れそうな時だったらやっぱり満足しないからね。さあ前半終了、 2-0 折り返し、いやアントラーズからしたらちょっと厳しい展開でしたけども、ちょっとついてなかったねアントラーズは。まあアントラーズ修正するとしたら、あの広瀬のところかな、いやサイドバック変えた方がいいと思う、変えるというか、いや完全に家長に抑え込まれてしまってるので、今この左サイドが、まあ、家長の運動量が落ちてくれば前からプレスいけなくなって、運動量落ちて折り気味にプレーして、そこでようやく、まあ、高い位置を取れるようになるっていうことはありえるかもしれんけど、遅いよねその状況になると。正直その前に家長をやっぱりこういった位置に浮かさないために、まあ山根と家長の間、ややサイドバック寄りのところにやっぱり立たせて、家長のポジションをやっぱ下げたいけども、どうしても後ろにいるんだよね広瀬が後ろにいるもんだから、安西高い位置取れないです、バランス悪くなるので。別にアントラーズ自体がこう右肩上がりで後ろ3バックで
ビルドアップするわけじゃないから、安西高い位置を置いて、例えばこの場合ただ安西高い位置を置いて、アルトゥール海域ワントップにして、鈴木優真で、ここの、ワイドレーンの高い位置に、例えば泉が入って、で、仲間か樋口、まあ仲間かな、仲間が、ファイブトップのこう右のシャドウみたいに入って、で、ピトゥカと樋口のダブルボランチ。まあ、3-2-5 のビルドアップみたいな形にできればいいんだけど、そういう戦術取ってないからさ、今のアントラーズ。だから片方のサイドバックが高い位置取れないのであれば、もう片方もやっぱりちょっと折り気味にして後ろ中心にしなきゃダメになっちゃうんだよね。そうなるともうマルシーニョとか家長とかがずっと結構高い位置でプレッシャーかけ続けて、奪ったら即ショートカウンターいけるみたいな状況になってるのが本当具合悪いなと思う。だったらやっぱ安西左サイドじゃないと。まあちょっと岩間さんの考えわかんないけども、マルシーニョと広瀬よりは安西でマルシーニョの縦突破を止めたいっていう意図があるのかな。多分裏取られた時の対応とか、裏取られそうな時の対応とかを考えて右に安西置いてるのかもしれないけど、うん、それよりも安西を左に置いて少しでもまあ、ちょっとでも高い位置で家長押し込んであげた方が私はいいんじゃないかなっていうふうに思います。あまりにもやられすぎてる、ここが格の違いを見せつけられすぎて、うん、思うようにプレーができない。ただの本当に置物のサイドバックになってる広瀬。せっかく 4-3-1-2 型でやってるのであれば、やっぱりこういう流動的なところも見たいしね。サイドバックが高い位置を取った時にここ下がればいいだけだから、少し降りていけばいいだけだからさ。行かないんであればここワイドレーン取ればいいし、ワイドレーン取ってここが、ね、どうしてもスペース側からずれてずれて、でここがずれて後ろ3枚で安西高い位置っていう3-2-5の形にすればいいけど、まあそういったやり方はしてないっぽいんで、うん、ちょっと前半の見た感じでは岩政さんのこの配置は失敗かなと思います。結果論的には家長、まあ、広瀬では止められない、止まらない。結局やられてるのをね、家長がこう開いて山根絡んで脇坂がいてっていう、この形でこの3対3、まあプラス、まあでここでピトゥカがミサを引っ張られたからついていたところで、ここ泉と広瀬のところ、ここ間通されてミサオがついていけなくなって、フィルターに入ったピトゥカが後ろからこうね、あ、さ、家長か、ここ、倒されたの。どっちだか忘れたけど。まあ、ここで崩されたわけだからね。4人いて3人に負けたわけだから。うん。残念ですね。もうだいぶやられてる、ここ。簡単に言うと、うん、役者が違いすぎます。うん、あ、水沼さんも同じようなこと言ってますね。まあサイドバック高い位置に置くのが怖いっていう部分はあるかもしれんけども、もう2点取られてるんだからもうどうしようもないよね。ただそう言ってもね、ガンバが息吹き返してきて残留争いが分からなくなってきた。まあジュビロはもうほぼほぼダメだと思う。ジュビロは京都も危ないね、この試合負けたら。現時点でのカタールワールドカップ、フォワード大迫と古橋と誰かな。あー、まあ浅野になっちゃうのかな。個人的には綾瀬だけど。
まあ、4人はね連れてくと思う、タイプ的に。大迫、古橋、まあ上田綺世と前田大然がいいと思うけどね。浅野はいらんけど、まあ多分浅野選ぶと思います。ドイツ相手にスピード重視で勝てるのかな。いや5バックじゃないと私は無理だと思ってる。5バックじゃないと無理だと思ってます。でもうでワントップ古橋にして、もうカウンターでロングカウンターで一本裏抜け出して決めてもらうしかないぐらいの、もうドン引きサッカーするしか私はないと思ってますよ。ドイツ相手は新潟が勝ってる。おー J2、 これ新潟上がってきそうだね。本間シオンいなくなったけど、まあ、PK のシーンね、やっぱり家なんか倒されたの。これ泉と広瀬で守備いってるんだけども、普通にパス通されてんだよな。ガンバ勝利2ヶ月ぶり。え、そんな勝ってなかったのガンバ。おめでとうございます。ガンバ勝ったか。グランパス負け。ああ。これでガンバが勝ち点25になって、違うな。28になるのか、これ。ガンバ。あれ、どうだったっけ。これで勝ち点25か、ガンバ。これで25か。ギリギリ。ねえ、この後、まあ、このままエスパルスが、あ、エスパルスも27試合紹介になってる、ね、反映されてるのか。エスパルス勝った。京都負けた。エスパルス11位まで上がってきた。で、グランパスは10位。まあ、FC 東京も今日勝ちそうだね。レイソルに。ああ、これ、レイソル負けるときついね。さすがに、一歩後退って感じはする。で、このまま広島が勝てば。セレッソが絡めるかどうかだね。ACL 争いに。試合消化数考えたら。あ、そう、ドイツのね、左サイドバックのラウマやばいよ、あの選手。サイドバックだけども、ほぼウィングみたいな役割するから。まあ、ドイツは、左肩上がりのスライド型ですね。攻撃が。で、5トップ気味になってくるので。まあ、そこを、どうにか、やっぱサイドからの攻撃が強烈なので、ドイツは。4バック多分無理なんよ。もうセンターバック引きずり出される未来しか見えん。サイドでやられて。で、中が空いてしまって、で、クロスボールを叩き込まれるみたいな。だからまあサイドのところにセンターバックが出ていってもいいように、やっぱり3センターバックの5バックにした方がいいなとは私は思うんだけどね。森谷さん、それやらないし、テストもしないからさ。だから怖いんよ。まあ、強いチーム相手にね、親善試合組めないっていう苦しさわかるけどさ、ヨーロッパと組めないっていうの。まあ、だからこそブラジル戦は5バックやってほしかった。正直。なんであんなガチンコの殴り合いみたいな試合してんの？ブラジル相手に。そうじゃないんだよ。
ラウムとサネ、富安と酒井で抑えた方がいいんじゃねって。あ、ウィングバック酒井宏樹で、ね、富安が右のセンターバックっていう感じか。3センターバックにして、で左のセンターバック板倉で、で中央に吉田麻也。うん、でもいいと思います、全然。で右のウィングバック酒井宏樹にして、ねえ、その前に、まあ、541でいいんだよ。541で。541はその、右サイドハーフに伊藤純也でいいんですよ。で、古橋のワントップ。っていう感じかな。で、ダブルボランチに、で、森田と遠藤を置けばいい。で、左のサイドハーフを、じゃあどうするか。三笘厳しいと思います、正直。三笘じゃなくて左のサイドハーフのとこ、もっと守備のところをやれる選手。お前入れた方がいいのかなって考えると前田大然かなって私は思うんだけど。あ、じゃあ左のウィングバックいない。結局サイドバックいない問題が勃発するっていう。伊藤洋輝にウィングバック、ちょっと違うよねっていう気はしますんでね。エスパルス勝った。エスパルスが勝って、京都はいよいよもってちょっと危なくなってきましたね、これね。さあ後半開始。ちょ、エンド変えない。前半どうだった見てて。え、前半見ててどうだった。うん、なんかなんだろう、アントラーズの方がなんだろう、まあ未だに点は決めれてないんだけど、なんだろう、こうなんかゴール前のディフェンスがあまり崩せないから、崩せてないっていうか、なんていうのなんていうの、そこら辺が守備が結構あのフロンターレ硬いから入ってないのかなとは思った。まあそうだね、フロンターレね、うん、中央硬いしね、今ね、ジェジエウが戻ってきたから。あ、なかなか厳しいね。ベイスターズ3人交代使った。さあ後半開始。あ、鎌田のフリーキック見たよ、ハイライトで。2試合連続ゴールでしょう、鎌田。チャンピオンズリーグ頑張ってほしいね。そういえば組み合わせ見てないや、チャンピオンズリーグ。フランクフルトどこと同じ組入ったん。まだ見てないな。後で見ようかな。おー、抜けた。あー、ここ引っかかる。いや、さすがのジェジエウ。これは一旦下げることになりそう。いやー、そのクロスは無理じゃね。あーと、ハンドアピールしてる。どうだ？ VAR 入るか？上りだと肩かな。どうだ、当たってなくない。いやー、わからん、この角度当たってんのかな。でハンドアピールしようとして、自分の腕を叩こうとしたところに上りだとの顔面入ってたね今。うん、ペチッ一回ペチッペチッってなってどうだ、VR のチェックは入ってるけども。どうさ、当たってないように見えてるな。すごい難しいで、ね、この角度じゃわかんねえや。いや、微妙。微妙だね。で、ペチンとしたという。一回ペチン。ワンペチしてたね。ワンペチ。
新しいワンピッチ自分の腕叩こうとしたところにちょうどね、こう顔面があって上りだったと顔面があってかわいそうペチーンってなんかツッコミみたいなことだね。叩き方顔面にこういってたからちょっと怪しい。どうだこれ、ひ当たってんのかな、わかんない、角度的にわ見えないんだよな、なんか地味だな、真上からのカメラ見たいよね。うん、あーないないか、当たって、あ本人が一番分かってると思うよ、うん、これ。ちょうど角度的に見えなかったね、うん、分かんなかった、うん、ね、ボールの角度もね明らかに軌道も変わったっていう感じしなかったから、うん、本当にかすったぐらいなのかな、あったとしても、ジョンブクのムンソンミンが韓国で先発扱いなんで？なんかあったっけ？チャンス作ってたと思うけどね、ムンソンミン。あ、厄介だったぞ。あのトレンディエンジェルの斎藤さんみたいな感じしてたやつ。あの人か。あれ、あの変なダンスを踊った。なんで？先発扱い。うん、まあ決定機決めきれなかったのはあると思うけども。それだけで。うん、怖いね。怖いな。うん、関側からオフサイドは、あ、いいクロス、ああ、これちょっと高かったか、ボール入らないね、いいクロスだけどね、惜しいね、これは上りだといいディフェンスです、飛ばせなかった、やっぱ鈴木優真代表に欲しいよね、うん、マジで。でもなんか今んとここのアントラーズのこうさ、うん、鈴木選手以外なんか目立った選手がいない気がする。辛口やちょっと独自じゃないけど、まあいろんな意味で優真目立つからね、いやうまいな、ここのキープの仕方も、あーうまい、サイド変えたけども、いや、うん、いや左サイド良くない、左サイドが良くない、アントラーズやっぱり交代してないもん、交代する選手いない、うん、ああ、うん、いやこれわかんねえや、当たってるかどうか、あの角度でもわかんねえな、わかんないんだったらなおさらわからん。荒木はいつ戻ってくんだろうねって、今のアントラーズだったら荒木戻ってきてもいいと思う。うん。あの仲間のポジションに荒木ありだと思うからさ、トップ下のところ。で、運動量考えたら、ね、泉のところさ、仲間でもいいと思うしね。スリーボランチの一角。結構攻撃的なスリーボランチっていう感じで。お、あ、荒木はいつ戻ってくるんだ、お、ね、攻撃の時ね、うん、仲間と荒木同時に使って、で仲間をね左の、お、おー決めた。リフレクションしたか、仲間のゴールか、ちょっと今軌道がわからんかったけども、ディフェンスに当たった仲間のゴールだったよね多分。あーヘディングバックヘッドだ、すげえ。52分バックヘッド、これはキーパー無理だ、わー、これはうまいね、このバックヘッドは。ちょんと。すげえ。いやー、すごいね。高さ関係ないからね、この弾道は。いやー、どっ
点にしてほしいな。さあ分かんなくなったぞこれで。さあマリノスサポーターと月野はここで同点になってちょっと元気が出たよ1点入って。いや3点目入ったらちょっと分からないけど、ここ抜けない。小林優シュート打ってないよね、この試合まだまだ。だからここですぐ突き放すのがフロンターレなんだよな。いやお引っかかってここはコーナーにした、さあフロンターレ。ただセットプレーからねまた絶望を叩き込むのが得意なチームだから今シーズンフロンターレあんまりセットプレー取れてないのかな。マリノスか取れてないの、あれフロンターレどうだったっけ、ちょっと忘れたけどマリノスがあんまり取れてないのは覚えてる。わーっとこぼれたな、ここは。そうか、あの後半ラストプレーでジェジエウに入れられてマリノス負けたんだっけ、そういえば確かそうだったよね足つって動けないジェジエウが前線残ってて、そこにボール来て魂のヘディングでジェジエウ決めたんだっけ、そういえばよ、嫌なことを思い出させんなみたいな顔してるけど、シャッて嫌だ嫌だ。山田先生カツ入れたあーうまい小林、これファールだね。なし、いいなしか。あーマリノス185以上のロペスしかいない。あレオセアラそんなに高くないんだね、思ったより、てかアンデルソンロペスの方が背高いの、レオセアラ意外だな。うん、サイドバックいないんだよな、常本怪我したから。アントラーズレオセアラ183か、でも結構でかいね。まあまあまあ、普通だね。普通かどうだろうね、難しいけども。泉サイドバックってできないの広瀬変えてエレケを入れてパワープレイっていうのはラストの方では選択肢入れていいと思うけどね。海外だって180以上あって当たり前だからね180未満のフォワードで活躍できるのって相当難しいよ。あジェズスとかがあれ本当珍しい。ジェズス、まあ、相当なうまさないとストライカーは無理だね。うまいパス、もう一度ユーマ、ここはダメ。あこれシュートうわナイスシュート、いやー見応えのあるいいシュート。エドアルドと畑中184で角田183か、あでもそれなりにまあまあまあ近いに185付近の選手多いんだね。ジェズスねもう絶好調だから今シーズン。レイソル1点取り返した、誰決めた。セットプレーアントラーズ、ここはダメ。
ここは家長がしっかりクリア、うどっちのゴール？サネトウ先輩179センチ、惜しい。車屋と知念、車屋上り座と交代すんのか、左サイドバックやんのかな、車屋ってことは。あ、いいディフェンス立花だ。 FC 東京阿部と阿田優斗も入りました。阿部シュートか。ってことは今日も中盤松木と誰だっけ、同じ18歳の選手、19歳の選手入ってたのか。今日もインサイドハーフ、名前覚えられないや、もう一人。うまくいかないね。あ、やっぱり上り座と交代だね。車屋が入ったか。いや、これで守備のところを少し改善するのかな。で、小林優、今日はちょっと何もできなかったね、小林優。シュートなかったかな、多分。で、知念と。松木と、あ、塚川か。で、アンカーに東。青木じゃないんだ。塚川か。フロンターレから移籍した塚川が入ってた。で、FC 東京3点目。あら。阿部シュート。決めた。早いな。交代で即決めた。阿部シュート。ここ通らない。さあマルシーニョ、ただここは急がなかった。ゆっくり。アルベルの選手交代当たった。ちなみに阿部はどっちに交代したの？他が交代で阿部。フリック、あ、こう繋がるね。ほんと家長だけなんか時間の流れがゆったりしてる、うん、ちょっと止まる、ね、止まるよね。うまい、あ、すげえ。いやー、さあシビッチ、ここは打たない、うん、車やワンツー、あー、いい折り返しだか。ここ詰めてる選手いない。いやー、今のパス、うまい。ヒエナが、おしゃれ。あ、仲間交代で船橋か。おーん、どうするんだろうこれ。樋口をと前に上げるのかな、それとも並び変えるのかな、442にするのかな。これ船橋、あー流れた、うん、泉、まあまあコーナーキックのところだから難しいけど、まだフォーメーションどうなってるか。あー、いい立てます。すげえ。これは、あー、惜しいね。立てたか。
ディエゴ・オリベイラ交代でルイス・フェリペ、ポルトガルから来た選手だよね、うん、FC 東京。泉がトップ下、うん、あーだね、うん、こうか。あ、4-3-1に変えないんだ。こう見ると今のアントラーズ、イニエスタいたら強いよねと思う。このフォーメーションやるんだったら。広瀬、うわー、もったいない、それは。さあ裏はこれは長い、うん、あ、長島翔也のね、あの記事見たよね。え、ポルトは売却したいって言ってるけども、中国とトルコには行きたくないって言ったんでしょ、中島翔也。スポルティングに移籍させてくれって言ったって、オファー来なきゃどうしようもないよね。オフサイドかな、ない。あ、ただセンターバック2枚、あ、どこに蹴っとる、すごいね、真横に飛んでちょっと苦しいアントラーズ。船橋、さあ広瀬、いやー、そのクロスの選択肢はダメ、全部跳ね返されてる。どうしてもね、サイドバックはね、あの自分の前が空いてるとクロス上げたくなるの分かるんだけども、自分の前にスペースあるってことは、そこをドリブルで持っていけるスペースでもあるから、なんだろう、そういう意味でもスペース空いてるし、自分の前にスペースあるってことは、相手が後ろに下がってるから、よりなんだろう、ボールそこに放り込んだって跳ね返される確率高いの。あ、そういう意味で広瀬はなんて言うんだろう、ただ闇雲にクロスを入れるだけの選手になっちゃってる。さあマルシーニョ、これ勝負いきそうだね。あー、やめた、勝負行ってもいいと思うけどね、いけそうだけど無理はしないのか、うん、レイソル2点目返したドーグラス、これ3-2、面白い試合やってんな。あ、いいパス。しみちでサイド変えて、で一番大外にマルシーニョいるかと思いきや、今中にいるんだよね。そうなると自分のさらにワイドに選手いないか下げざるを得ないんだよね。車や、嫌なサッカーするねフロンターレ。めっちゃ時間サイド変えて、でこれでワイドレーンにマルシーニョが開いて、相手がどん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 下がっていくっていう。いや、いいパス、すげえ。このパスはすごいな、もうめちゃめちゃ揺さぶるじゃん、うん、でため作って、
あ、無理せずに見てるこっちがドキドキするいつ来るんだろう、いつ来るんだろうで、ここでクロス、あ、うん、ちょっと狙いすぎたか。まあ、アントラーズはね、なんだろう、じれてアタッキングしないところは今功を奏したかな。時間はだいぶ使われたけど、3分ぐらい今使ってたね。カップ麺1個できるぐらいの時間ボール回されてて、あー、そうだ、これはカードまではいかないかな。あ、出たか。 あれ守備してる方大変なんだよ、ボール動かされるからさ、サイドで、サイドでね、守備の仕方がね、中盤3枚になってるじゃん今。だからここの3枚がこうやってずっと動かなきゃなんないからすごい大変。体力使うよ、ディフェンスって一番体力使うと思ってる。セレッソと広島の試合はまだ動かない。あ、広島1点リードのままか。ビッセル降格するのはちょっと困るな。なんとかしてビッセルには来シーズン立ち直ってもらわなきゃ困るよ、マジで。 J2 の他のチームも勘弁してくれって感じじゃん、ビッセル落ちてきたらお前らが来んじゃねえよってただビッセルは大迫頼みだからな今、正直。無誤射は時間かかるぞ多分。前運べるかアントラーズ。ジョンブク戦での無誤射ひどい、いや無誤射がひどいわけじゃない、うん、試合見ててね分かったけど、無誤射別にひどいプレーではなかったよね、うんうん、どちらかというとあのゴーケがやばかった本当に。あの無誤射と豪華を同時に使った監督が悪いです明らかに。あれ武藤と無誤射最初から使っとけばよかったと思う。さあクロスボールが、これは流れた。空中戦特化型というよりもう完全にターゲットマンですね無誤射は。お、大島出てくる。大島使うのか。へえ。まあ、確かに交代メンバー使うのそこしかいないけど。さあ、ドリンクタイムなので、水飲もう。さあ、大島できた。あ、脇坂交代。しみちじゃないんだ。マルシーニョに変えて通るの。ほっ。脇坂交代。大島？大島アンカーかな？これ大島。結構イケメン。イケメンだ。大島イケメン。うまいしね。あ、そう。うん。プレイがね、セクシーなんで、大島。本当に上手い選手、怪我さえなければ日本代表入ってたよ多分、怪我が多かったガラスのエース。いや
家永選手も結構すごいからね。家永さん、家永、うん、これどうなるんだろうな、ラリーエレケ呼ばれてなかった今アントラス。 FC 東京さらに決めたの、アダイウと4対2すげえゲームやってるあらイケメンだ大島イケメン、涼しい顔したタイプのイケメン、うん、エレケ出てきたね、中村穂高、あー樋口交代、樋口か、うん、泉じゃなくて樋口交代なのアルトゥール会計交代するの、あ泉交代、おお、これどうすんだろう鈴木優はトップしたか、もう勝負かけてきたな岩政さん、これで中村アンカーか、ほうか、いやパワープレイだねこれ多分、大島宮市マルコロイスガラスの天才、そのもっと前にはダイスラーっていうね、うん、天才もいたのよドイツに、すぐ引退しちゃったけど怪我で190 おー、あーやー、まあまあまあ、でフロンターレは、うん、このまま清水と大島の立ち位置がどうなってるかだよね、大島アンカーっぽいね、多分こうだね、立ち位置的にはこのような気がする、違うか、ダブルボランチなんかな、立花が右行ってんね、こうか多分、なんとも言えねえな、立花田がトップしたかこれあ、こうかダブルボランチにしたのかな、さあ残り15分、あ、岩政さんって国立大出身なんだ、文武両道努力家、真面目だしね、東京学芸大学だ、さあ家永、ここはショートパスにしそうだけど、いやここ上げてきた、こんなキックだね、俺は文武両破綻だから関係する、ダメじゃん、破綻しちゃダメ、破綻しちゃダメでしょせめてどっちかどっちかは行こうよ頑張ってさあフロンターレセットプレー、どうだ、ニアはダメ、エレケ落としたボールはここ繋がんない、あ、うん、あ審判と当たってしまったってことか、あさっき衝突してたねまあ谷口と当たったし、あああ、いいパス、いやちねちねちね、いくか、ああこれPKない、ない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 、コーナーか、うん、こんばんは、いらっしゃい、こんばんは、柏3点目決めた大南、
ってことはセンターバックだからセットプレーから4対3おもろいゲームやってんだ残り何分くらいなの？まだ結構ある。同じ、あ、同じキックオフ時間。部活やってると本当に文武両破綻する部活の方を破綻しちゃダメでしょまあ部活も大変だからね。わかるけどもよ、破綻して論争しましたあらいや勉強はちゃんとやった方がいいよ、うん、本当に。谷口決めてセットプレーしかないかな。谷口決めるとしたら、うん、あれだよね、マーボーさんあれで県大会ベスト4とか言ってたんでしょ確か。それだったらまあちょっと大変だね。赤点取ったから部活行けない日々が続いてる。本末転倒じゃねえそれは頑張ろう、はい、大南がシュートで入れた。へえ。さあエレケ、エレケ、エレケすごい、でけえな一人なんか体ごっつい気がする。ごっついね、でかいねさあユーマがサイド出て中使う、ピティカ、うん、さらに外振って、これクロスでいいね。エレケを狙えばいい。あーニアか。あ、顧問の先生も言ってる、授業があっての部活やん、まあね、授業が、まあ、まあね、勉強するために行ってるわけだから。そうそう、部活はなんだろう、趣味じゃないけど、うん、うん、まあ、本気でやる場所でもあるけど、思い出作りで、ああまあそう気楽にやればいいで、気楽に、うん、勉強優先だね学生の間はまあ今ね勉強できないやつサッカーうまい、あ、確か勉強できるやつサッカーうまいって頭使うからね、まあ、サッカーはあー引っ掛けてしまった。すごい、うん、あーいいキープだね、うん、もういい最前置で車屋に出して、もう無理しなくていいですね、うん、うわーすごいプレスバカ、ファールか。もう鈴木馬もしんどいでこれ、うん、痛そう。サウレッチ2点目決めた。あーこれは決まりかな、ここでの2点目は。松本また決めた、松本フォーメーションどうなってんの、フロンターレ全然わからんない今おーこうなんかな、結局顔がテカテカしてる、暑いからねだいぶ日に焼けたしね、おいしさあ、清武復帰したんだ。あ、そう、原川がね骨折だっけ。あるおー、あー宮城天入れてて、天ちゃんね、あと1枚の交代どこで使うかだよね。あ難しいけども天ちゃん使う流れは1点返されてからか、あの追いつかれたら天ちゃんありそうな気するね。
あれ、脱臼だったっけ原川は。脱臼骨折？ただの脱臼？山村ねー、入れるとしたら家長交代かな。立花だか家長交代だね。ね、3センターバック気味にするっていう感じだろう。あ、いいパス。うん。あ、いいパスだなー。届かない。あー、これカード出る。あー。引っ張ってるからね。カードまでは出ないか、うん、あ、現地行ってたんだ、お疲れ、うん、お疲れ様です。やっちゃったね、グランパス ね、うん、ね、今のガンバ大阪に勝ち点3プレゼントしちゃったね、グランパス。痛いね、やらかしたな。相馬全然仕掛けない。あ、会場やばかったんじゃない。かわいそう。え、ホームだったね。今日豊洲だから、うん、豊洲にガンバ相手に2-0クリーンシート、0-2クリーンシート負け。ため息出るよね、このサポーター。何やってんのって。やばそうだね。橋場、上島退場した、ありゃまあ。センターバック、あの結構イケメンって言ってたセンターバック橋は退場。あら、2枚目かな。ああ、よく奪った、ね、やり返したね、うん。うまい。いや、すごい。ちょっとパス弱いけど、うん、山でもいい出やすい。いやけど、あ、取り返す。いや、いいキープだね、山根、ね、今のところすごい運動量あるね、立花だ。あ、上島毒素で退場、一発退場か。あら、まあ、あら、あ、原川左肩関節脱臼で全治6ヶ月。ありゃ嫌な外れ方したんだね、それね。ただの脱臼だったらそこまでだと思うけども、脱臼した時に靭帯痛めたか、それも本当に骨折したかぐらいじゃない？6ヶ月は。あ、上島結婚したの最近、それで退場ついてないね。あ、春だし。さあ、残り5分。いや、山根は多分カタール選ばれると思いますよ、さすがに。山根、あ、イエロー2枚目か。あら、いや、毒素じゃない、ね、退場ってなったら次の試合って出れない。出れない、出場停止。さあ、サイドチェンジ。いや、安西左サイドだよな、やっぱり。FC 東京5点目。まあ、相手1人少なくなってるからね。5点決めたか。これは、無理じゃないかな。あ、いいパス。あ、ピッカ、ピッカ、サイド空いてる。うん。さあ、これ大チャンス。いや、あーった、ユーマの頭の上。今のよく手前で触ったね。うん。あ、ルイス・フェリペ決めた。移籍後デビュー戦で初ゴール。7点入ったか、そのゲーム。ハイライト楽しみだね、楽しみ。ちょっとどういう決め方したのか気になる。
オフサイドかゴールか VR チェック中、ガンバサポが中谷とめっちゃ言ってなんでよ。いや、VR のチェックの時やばいよね、あの雰囲気。やばかった。裏はね。そう。あーみたいな、めっちゃやからかい、やから出してるやついた。うん、いた。あの時間一番怖いよね。あ、ブエノが呼ばれた。ブエノ。アルトゥール解禁書いてブエノ。パワープレイ。パワープレイ行くのかこれ。フォワードブエノ行くかこれ。サンフレッチェ 2-0 で勝ってます。いや、このまま勝ちそうだね、サンフレッチェ。うん、ちょっとセレッソ厳しいね。待って、ガンバ、裏に水風船投げた。わー、通る。やっ、あー、ナイスカバーリング。大島。さすが。すごいね。あれ、ガンバ大阪だっけあれ。ガンバ大阪のサポーターが相手サポーターに生卵ぶつけたと思って、あれ、セレッソ大阪との大阪ダービーの時だっけ確か。SNS、ツイッターの上がってたよ、なんか。何それ。ガンバサポーターから投げられた生卵が、うん、あの、リックに直撃して、みたいなやつ。あれガンバだっけ確か。あれ、ガンバセレッソの大阪ダービーの時だっけ。そういう時やっぱ怖いんだね。うん。ダービーはね。ダービー良くないよ。残り2分か。残り2分ちょい。やばー。ん？誰か帰る？山村、まあそうだよね。相手パワープレイ来たから。もうブエノがワントップ入って、というかツートップになってるから。多分スリーバックにするか、いえ、あ、立花だ下げるか。あ、足つったか。あ、つっとる。立花だ、つってる。あーで、山村を入れて、スリーセンターバック。JJ 真ん中かな。おー、パワープレイ対策ね。多分遠野を下げるんだよね、1枚。まあ多分こんな感じにすると思う。もう多分こんな感じにする。5バック。あ、車屋もセンターバックできるからさ。あ、そう。うん、中固めて、もう放り込んでくるから、アントラーズは。ガチガチに。背の高いこの辺がもうずっとここ入るからさ。もう跳ね返すためのこの布陣を。フリーセンターバック。やっぱ5バックがいいな。ん？ 5 バックの方が。うん、まあそうだね。やっぱりセンターバック3人いた方が対応できるから。こういう時は。5分。5分ある。さあ、アントラーズ何回放り込めるか。通勤はもうここまで下がってる。逆サイドでピットか。もうラフにそうだね。で、鈴木馬が上がってから届かねえ。ノーファールだね。フォアクリア。あとは跳ね返すだけだね。おお。ああ、家長。ただここはミサオ。うん。さあ、放り込んでいくか。フロンターレあと守るだけ。ああ、もう知念も下げたね。後ろに。ガチガチ、家長ワントップ。ガチガチの守備か。541。おお。固めますね。こう。あっと、ちびちゃんクリア小さい。あー、パスミス。これは家長キープだ。あー、奪い返した。うんうん、まあまあまあ。うん、ファール。
東京6点目東京6点 FC 東京6点目アダフルトあらあーあーああやってんな、もうダメだ6点取った、レイソル終わったかなこれ、あー折り返し抜けて、ここは足口クリア、いやがあーあああ落とし方がきれい、 まだあるぞ、まだ3分ある、もうどんどん放り込んでいく、行くしかない、19は何回ジャンプすんねん頑張れ大変だこれは、あげるね、いやもうこれでいいと思う、うーんおークリア、いやもうフロンターレサポーターもうハラハラ、もうドキドキハラハラすってるこれこれは怖いよ、守り切ってくれって、うん、コーナー取ったら分からんね、アントラーズ、いやーさあ放り込んでまた鈴木、あーこれはファールだ、ユーマの、ちょっと鈴木ユーマにロングボールは違うよね、このアタック痛そう、痛いよだいぶ、あ原付き突っ込んでくるぐらいの痛みあると思う痛いぞ、もう事故やん事故で事故ガチの事故、あ月野だったら多分吹っ飛ばされて骨折れる、骨折入院かな病院、もう完全に病院行き、病院よく喧嘩でもした後みたいな痛そう、もう鈴木優馬も中入れちゃえばいいんだよな、うん、これ蹴りたい、うん、いやそっちじゃないんだ蹴る方向、いやエレケ、うわ谷口痛いよ、でけえおー繋がるか、あファールだね、あない、うん、あいい対応だ車屋、残り1分、残り少ないからみんなシュートして、いやどうなるかな、おーいいサイドチェンジだ、ここ対応、うん、いやーあー最後アントラーズの選手当たった、トドロキ昔ベル、あ川崎時代のベルディのホームだった、うん、残り30秒いやーもう上がってこいって言ってるけども、うん、フロントアレボールなんだよねこれ、あーとここはアントラーズボール、うん、あー逆か、いや時間使うよね、まあそうだね、手取られたくないもん、うん、キーパーからのボールでラストワンプレーあるか、あるね、まだもう背中あーあー試合終了、フロンターレなんとか逃げ切った。まだこれ優勝争いわからんぞ。まだわからない。ああ。ね、サンフレッチェが勝って FC 東京が6対3で多分。あそれ。9点入ってるよ。この試合すごいね、こんなことある、ぐいな、こんなことあるか、ハイライト後から見ようね、見ようさあこれでフロンターレが24試合消化で勝ち点46、マリノスに勝ち点差2、いやでもマリノス若干試合数少ないから、いやいやフロンターレもと一緒だよ試合数24で、いや勝ち点差が2位になった、やめてほしいな。でサンフレッチェがこれ反映はまだされてないよね。まだ終わってないのか。まだ終わってない。アディショナルタイム長いな。なんかあったのか。あ、いや。
上がってきたね。いやアントラーズでもまあ頑張ったね。ちょっとついてなかったね。あのフリーキックがついてなかったと思う。いやフロンターレやっぱ上がってきたか。いやなんか予感はしたけど、サンフレッチェは2位キープだけど、そうだね、27試合で3試合消化多いからね他は、うん、アントラーズちょっと苦しくなったかな。レイソルアントラーズがちょっと後退したねこれね、うん、おにきさんじゃない脇坂のインタビュー、あのこのフリーキックは何だったんだろうな、うん、なんか入っちゃったって感じだよね偶然入ってFC 東京勝った。これで FC 東京は上がってきた、トスを抜いて7位か。ガンバ勝ったのでヴィッセルが危うくなってきたちょっとヴィッセル危ないねグランパスがやらかしたからね。ただまあヴィッセル試合消化数1個少ないんでまだね、まだ分からない。まあジュビロはほぼ決まりかな、これは降格、うん、京都がいよいよもっと危なくなってきたなという気がする。うん、京都、湘南、ガンバ、ヴィッセルの4チームで残留争いかな。そこへコンサドーレ絡んでくるかどうかだね。3点目入ったサンフレッチェ、ああ決まりだねこれで。3点目入ったあ、ソテリウが決めたんだ新加入の。後半55分、何これ後半50、どういうこと10分まで何がしかもソテリウ入ったの後半52分、どういうこと3分入って2分ぐらいで決めてんじゃんソテリウ。セレッソここで負けるか、うん、ちょっとこ、うん、セレッソは厳しくなった。ただ消化数セレッソも少ないんだね、うん、なんやかんや25試合か消化。ヴィッセル何、次京都戦なの次の試合ヴィッセル。ヴィッセル、あ、つい京都と試合じゃん。アウェーで。その後、名古屋。ガンバとの試合も残ってんね、ヴィッセル。うん、これ、ヴィッセルさ、京都とガンバに勝てば多分残留できるような気がする。ここの試合に勝てばね。負けたらやばい。ここに負けたら。京都とガンバに勝ってば大丈夫かな。負けたらやばいですね。試合終わった。ん？ん？試合終わった。サンフレッチ。あ、サンフレッチ終わった。3-0。サンフレッチ強いね。うん、サンフレッチ2位。消化数がね、3試合多いから。うん、いやで FC 東京も FC 東京もちょっと少ないんだよね、台風の影響とかで中止になってるから、うん、7位と。うん、やっぱフロンターレじわりじわりと
来てるね。マリノス次の試合重要だね。次どこ？マリノス次 FC 東京戦アジスタで、ここ負けて 2連敗だとちょっと厳しくなるかもね。マリノスフロンターレにね、この間負けて、いやここ負けたの痛い。で次 FC 東京ね、6点取って波に乗ってる中でのホーム、と FC 東京と柏の試合めっちゃ面白かった。それはね9点も入れば面白いで9点はなかなか入んないんだ。ただヴィッセルね、まあ、ACL は残念だったけども、大迫さえちゃんと戻ってくれば、うん、なんとかた、まあ普通に戦えるチームだからさ、メンバーいいし。ね、トゥーレルもめっちゃいい選手だったからね。あ、ACL さ、ジョン・ミク戦、はっきり言って、ちゃんと主力使ってれば勝てたよ、あれ。うん。あのね、尾崎とか使うからダメなの。あって。で、ヴィッセル、ルヴァンも残ってるのか。ああ、尾崎はね、さすがに無理だった。トゥーレルはね、ほんと間近で見たけど、うまかった。まだね、チームに入ってきてから、そんなに経ってないけども、ちょっと格が違いますね、トゥーレルのうまさは。さあ、鬼木さんのインタビュー。黒いなぁ、鬼木さん。声枯れてるやん。まあいい試合でした。鬼木達さん、これなんて読むんだっけ。あ、トールさんか、そうだ、鬼木トールか、これで読むか。トゥーレル、まあ、スピードそこまでなかったイメージなかったかな、間近で見て、トゥーレルは。ただカバーリング能力も結構高いですよ。マッチアップも弱くないし。ただ、サイドバックがね、今、ヴィッセル、もうちょっとね、ちゃんとできればなって思うけども。あとはビルドアップの形をもう少しちゃんとせいやっていう。うん。ただまともにやれば勝てます、ヴィッセル。それぐらい選手の質が高い。で、フロンターレが次、延期した分の試合かな。31日水曜日、ミッドウィークに、試合がありますので、そちらの配信やる予定ではいます。で、次の配信ですが、日付が変わって、この後ですね、0時半からのエルチェ対ソシエダ、の予定です。ただちょっと久保がスタメンで出なければ、もしかしたら、1時半からのアーセナル対フラムに変えるかもしれません。最終的にどっちやるかは、ツイッターなどで、告知しますので、確認のほどお願いします。
じゃあそろそろ終わるんだけども、最後になんか一言、今日はどうでしたか？どうだった？全体的な感想。あ、でもフロンターレが勝ったのがちょっと痛いかなって感じ。完全にマリノス目線。試合の感想は？試合の感想は、なんかこう見てておって思った選手とか。おって思った選手はやっぱ家長選手とか。やっぱ家長、うんうん、が一番印象大きいかな。やっぱ家長別格と、うん、山田さん潔いですね。グランパス何してんの。本当だよ。いや、まあ確かにフロンターレはね、家長の代わりっていうか、なんやかん家長もう 35?6? 家長36歳か。もうさすがにね、限界来る年齢ではあるので、そこの、まあ、後釜や宮城に期待したいけどね、天ちゃんに。まあ、どこまで育つか分からんけども。うん。ただ、代わりは必要だよね。ということで。アントラーズ側になんか気になった選手いなかった？あんまピンときてない様子ですね、これはね。特に。特にいない。うん、ああ、残念。あんまりプレイに魅力を感じなかった。禁じる言葉出てる。ああ、魅力を感じなかった、アントラーズに。ごめんなさい、サポーターいたらごめんなさい。ルーキーマとかめっちゃ走ってたやん。ああ、まあまあまあ、うん、走ってたけど、うん、なんか、鈴木選手に頼ってる感じがあったから、あ、一人よがりじゃないけどまあちょっとね、うん、まあ周りがもっとね、そうっていう感じか、うん、周りがもっといい動きできれば、うん、いいのになぁと。率直な感想だよ。はい、率直な感想です、はい。ほら、オットワイの女の子全然喋ってないって言われてる。だって、わかんないもん。まだね、サッカー見始めてから1ヶ月ぐらいしか経ってないんだよね。そう。本当にそう。まあ、これからまた30試合、40試合で見ていくうちに喋れるようになると思うので。はい。ね、皆さんもね、こう、育成ゲームをしてるような気分でね、見守っていただければと思います。そう。伸びしろはあるから、伸びしろは。そう。サッカーのことがね、興味を持って、ね、好きなチームもできてね、見るっていうところがまずスタートラインだから、そこには立って、もう徐々にね、走り出してはいるので、あとは見守っていただければ、見守りますハート。ありがとうございます。ね、温かく見守ってください。乾のゴール、ゴラッソだとハイライトでやってます、マジで。あとで、あれがね、ご飯食べながらハイライト見るか、上がったら。ということで、次は0時半のソシエダの試合を予定してますので、タイミング合う方、時間ある方はぜひ遊びに来てください。あと、まだチャンネル登録、あと高評価してない方はぜひお願いします。はい。はい、ちょっと一旦広告ポンって挟んで。まあ、ほとんどの人流れてないと思うけど。はい、ということで、皆さんお疲れ様でした。お月野でした。はい。また次の配信でお会いしましょう。バイバーイ。またねー。